ラマダン中にモロッコを旅した時の動画です。途中からほぼ一人旅だったのですが、だからこそ新しい友達もたくさんできて、新しい文化に触れることができて、今までのヨーロッパ旅とは一味違う様子っていうのをお届けしちゃいたいなと思います。動画の最後にはぼったくりについてと、ラマダン中にモロッコを訪れる際の注意点についてもお話ししてるので、ぜひ最後まで見ていってください。 So let's get started。Oh my god, I'm so excited. This way, right? Oh my god, I'm so excited. でドイツからの航空券の100ユーロ、日本円でだいたい1万5000円含めて全部でトータルで6万5000円でした。だから航空券を除くとトータル5万円なので、1日あたり5000円で過ごしたっていう計算になりますね。宿泊費込みプラス円安にしてはなかなかいいんじゃない。しかもマラケシュ、フェズ、シェフシャウエン、タンジェの4つの都市を移動した交通費も含めて1日5000円はめっちゃすごいと思うんやけど、まあサハラ砂漠でラクダに乗りたかったんけど、ちょっと事情がありましてそれは乗れなかったのね。まあだからそれを除いたらそれ以外はめっちゃちゃんと観光できたので良かったなと思います。街全体が青色のシェフシャンにも行ってきてんけど、その時の動画は次回の動画でアップロードして紹介しようとするので、ぜひ楽しみにしていてください。モロッコで面白いなと思ったのは、ニーハオとかコリアンじゃなくてジャパニーズとかこんにちはって言われることが多いこと。ヨーロッパに行ったことがある人はわかると思うんやけど、一番多く言われるのはニーハオで、注意してほしいのは、私は中国人に間違われるのが不快ということではないことね。よくニーハオと呼ばれて不快になったって言うと、それは中国人の人を差別してるんじゃないかっていう議論があったりするんやけど、私が言いたいのは言い方。例えばアルバニアに行って公園のベンチで座ってた時に、お兄さんが笑顔でニーハオって言って通り過ぎていったのね。でその時私は困惑したけど、別にそこまで不快ではないし、むしろ笑顔は素敵だねって感じやったんけど、多くの場合はチャイニーズハハハハ、ニーハオハハハハって明らかにバカにしてくるように言ってくる人たちで、この議論をすると、日本人だってフランス人とドイツ人の見分けとかが分からずハローって声かけるでしょ。彼らも日本人と中国人の違いが分からないし、圧倒的に中国人の人口の方が多いからニーハオって声かけるのは当たり前じゃないっていう人もいるけど、そもそも英語っていうのは世界共通なので、日本語を話せるかわからない人に対してハローって声かけるのは、まあ、自然じゃないと思って、まあ、というかアジア系で日本語を話せるかどうかわからない人にもニーハオって話しかける？日本人でもハローって話しかけるよね。でもう一つが、あともちろんアジア人の区別なんて、アジアに住んでる人以外の人にとってはわからないことはもちろんやけど、だからといってなぜ世界共通語の Hello もしくは Where you from ではなく Ni hao で話しかけるの？中国語を話せるならもしかしたらそっちの方がいいかもだけど、中国語を話せないのに Ni hao から話しかけるのはなぜ？もちろん別に気にしない人はそれでいいと思うけど、明らかにバカにされてることに不快を感じる人もいるわけで、声を上げることの何が悪いの？と思ってます。受け取り方とかそれについてどう感じるかっていうのは人それぞれなので、自分の中で私はそこまで気にしてないけど気にしてる人もいるんだなって思っておけばいいだけで、そんなの気にしすぎってわざわざ傷ついてる人をさらに追い込むようなことはしないでほしいなと思ってます。ちょっと熱くなってごめんなさい。まあ、モロッコはその中でジャパニーズとかこんにちはっていうのが多かったので不思議だなって思ってました。We can
think of. Sun looks pretty. Yes. What is this called? Babaganoush. Mahoniye. Mahoniye. Full. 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 もともと3人で行く予定やってんけど、出発の1週間前くらいに2人が行けなくなってしまい、急遽近所のチャットグループで声をかけたら何人かが声をかけてくれて、最終的には1人だけ来ることになって、でまたその、まあ、マラケシュまでは2人で旅してました。でもその子も急遽マラケシュで帰ることになっちゃって、その後は1人で旅したっていう。まあでもホステルで素敵なお友達に出会えて、後半はその子と旅ができたので良かったなと思います。ぼったくりについて。モロッコに観光するにあたって調べてるときに、ぼったくりに気をつけてっていう記事がたくさんあると思うね。私も関西人の血を発揮してぼったくられないようにしなきゃとか、どれだけ安くできるかゲームに絶対買ってやると思ってたんだけど、大学で中東研究の授業を取ってからこの考え方は必ずしも正しくないってことに気づかされました。どういうことかっていうと、昔から商業で栄えている中東地域において交渉っていうのは一つのカルチャーなんで、バザールにおいてもそもそも値札がないところが多いので、これはぼったくりたいからではなくて、相手によって商品の価値が異なるから。難しい言葉で言うと、固定相場制ではなく価格変動性に基づいた取引っていうのが行われているの。例えば A さんが市場で壺を買いたいと思っているとします。 A さんは必ずしもお金に困っているわけではなく、比較的裕福な身なりをしています。少し生活に苦しそうな B さんから、あそこのお店で壺は1000円だったよと聞き、そのお店に向かいました。するとそのお店の店主は、あまり裕福でない友人B が買った壺と全く同じものを A さんには500円で売るよと言われてしまい、怒って A さんは結局買わないことにしました。この話を聞くと、なぜ A さんが怒ったのか不思議に思うかもしれないですよね。500円引きで買えるなんてめっちゃラッキーやんと思いますよね。ここでもう一度中東文化である、その人によって価値が変わるという視点から、なぜ A さんが怒ったのかを考えてみましょう。そう、 A さんは B さんよりも安い値段で売られたことで、社会的地位が低いと判断されたことに腹を立てていたのです。つまりバザールでの交渉はどれだけ安くできるかゲームではなくって、あなたは社会的にどのように見られているかゲームだったんですね。もちろん大手スーパーとかショッピングモールでは固定変相場制が取られているし、中東の文化では必ずしもこの考え方だと一括りにするつもりはありません。だけど高い値段を要求されることが必ずしもネガティブなことではない。大事なことは相手も自分も期待値から離れないということだけを頭に入れておけば、バザールでの交渉ももっと楽しめるはず。ちょっと新しい考え方だと思うので、ぜひどんな風に感じるかコメント欄で教えてね。Thank you.
Agave. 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 Vegetable water, oil, vegetables, everything. This one's the old library. We have to take care of it. さてここからはラマダン中の観光についてお話ししましょう。冒頭にもお話ししたように今回はフェズに移動してからラマダンが始まりました。ラマダンの時期にはイスラム教徒の人は日の出から日没の間までの間は断食をします。断食と聞くとポジティブなイメージは浮かばないかなと思うんだけど、もちろん断食は大変やけど家族と過ごす、むしろなんか伝統行事のような感じで友達からもハッピーラマダンと送られてきたりしました。日中はお店が閉まっていることが多いので観光に適している時期ではないかもしれないんだけど、もし私みたいに観光することになった人がいたら文化に敬意を持って楽しんでもらいたいなと思います。ムスリムでない人は断食はしなくてもいいですが、私は以下のことは最低限敬意を示すべきだと思っています。 1. 露出した服を着ない。 T シャツくらいまでの長さと長ズボンまでくらいにしておいた方がいいのではないと思っています。2つ目、公共の場合での飲食は控える。さっきも言ったように非ムスリムは断食しなくてはいいんだけど、さすがに暑い日中に目の前で水をごくごく飲まれたら断食の人中の人にとっては不快になるかなと思ってます。もちろん喉は乾くものなので飲みたい人は人影の少ないところでささっと飲むか、お腹が空いたならホステルに戻って食べるかにした方がいいと思ってます。また気をつけるべきことっていうのが2つ。1つ目は交通事故や揉め事が多発しやすいので注意すること。それをお腹が空いてたら注意力も散漫になるしイライラだってしやすくなると思うので、日本にいる時みたいにのほほんって過ごしてたら要注意ですね。で、2つ目は日没前後1時間前は出歩かない。日没になると家族みんなが集まってごちそうをみんなで食べます。なので日没前後に出歩いている人といえば明らかに観光客のみになるので観光客を狙った強盗が多発する時期です。今述べたことはあくまでも大きな観光地にいる時の注意点なのですが、改めて自分でもしっかり調べてください。もし何か質問があればぜひコメント欄で教えてね。ということで今日の動画はこれで終わりにします。次回は街全体が青いシェフシャウエンとモロッコの最北端のタンジェ、ちなみにタンジェが一番良かったについての動画なのでチャンネル登録して待っててね。ということでチュース。